は開かない方がいいですよね。今左に開いています藤井君。中へ戻った中央がね、まさに押し込んだ。コート。アディショナルタイムにコート。ファーサイド足で押し込んでいきました。フェスミズが開く必要はないし待ってりゃいいなと思ったところでのクロスですけど、逆にペチニックが開いた分ちょっと油断したかな。そうですね、ただボールが良かったですよ、はい、今のはね素晴らしいボールでした。決めた河本も本当に落ち着いて、はい、今シーズン2ゴール目、この沼田からのクロスで走り込んでフリー。